こんにちは、恋愛婚活スタイリストのジュリです。今日も YouTube をご覧になってくださってありがとうございます。今日はですね、会話ベタから、話してて楽しい男性に変わる方法についてお話をさせていただきたいと思います。もしあなたが、自分がちょっと今会話するのが、女性と会話するの苦手だなって思っていたとしても、全然問題ありません。その、話してて楽しいって思われる方法、簡単な方法があります。それは一体どうしたらいいかっていうと、女性の話をしっかり聞いてください。しっかり聞いて、そして質問をしてあげること。会話が苦手な男性っていうのは、女性の話を聞いているつもりになっているだけなんですね。聞いているようで聞いていない。というのが、聞いているふりをしているけれども、次に何話そう、次何話したらいいかな、会話が途切れたらどうしようかなっていうふうに、相手の言葉をきちんと聞き取れてない場合が多いんですね。次のことばっかり考えていて、相手の話をきっちり聞けていない。だから会話がうまくいかないし、話を聞いてもらってるようにも思われないんですね。ちゃんと相手の話をしっかり聞いていれば、何を質問していいか分かってくるので、しっかり聞く、次何話そうじゃなくって、ちゃんと相手の話を聞こうっていうところに意識を集中させるだけで、女性との会話はね、広がっていくし、あなたと話してて楽しいって思ってもらえるようになりますので、ぜひ頭に入れておいてください。ではですね、メルマガから5つの動画をプレゼントしてますので、ぜひ受け取ってください。コメント欄から LINE のお友達募集してます。毎日違うことをつぶやいてますので、ぜひ楽しみにしててください。メルマガ、LINE、そして YouTube のチャンネル登録の方お願いします。ではここまでになります。ありがとうございました。